次はパルティーナさんです。主に宮城県内で活動している女性ボーカリストと咲夜さんとアコースティックギター男性ボーカルの岡崎さんからなる2人組です。ではどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。パルティータです。PA でもか、スタッフの皆さん、ボランティアの皆さん、一日お疲れ様でした。今日もよろしくお願いいたします。では1曲目いってみましょうか。隠す長い髪を震える指で書き上げて、無理に見せる笑顔、少し前より溢れてる。声にならないつぶやきは唇の動きでわかる。肩に回した手の先で人よ限りの合図。泣き出しそうな窓際の風、やりきれないね。そっと触れてる心包んで、ベビーブー冷たい部屋で構わない。ベビーブー崩れるくらい抱きしめて。デビューちゃん、ありがとうございます。乱れた後の沈黙で感じる戸惑いが憎い。せめてあと1時間だけ熱い夜のままで、少しずつ確かめるように、指先で辿った記憶、変わらなく雲も魂にうつもれて溶けてゆく。一つになった二人の影、無断できそうで、ずっと許されない恋でいい。Maybe blue 秋が来るほど、そばにいて。島市と石巻市のコンビですね。はい、今日はよろしくお願いします。
涼しくなってきましたね。皆さん、どうぞ、どうぞだって。どうぞ水分を取りながら、暑さ対策をね、しながらね、遠慮なく、ガブガブ目の前で飲んでもらって大丈夫なので、熱中症対策だけ気をつけて、お願いします。私も水を飲みます。次にやる曲は、ボーカルの咲夜さん選曲の、これは一体どういう曲なんでしょうか。はい、これは結構昔に流行ったアニメの曲なんですね。レイジールーズブギーっていう方が歌った、やわらの曲、ご存知の人、お、知ってる人いた、いたいた、うん、その曲でね、いつもそこに君がいたという曲です。はい、でなんかちょっとね、ほろ苦い青春時代の曲を歌った曲なんですけど、皆さんね、それぞれね、大切な人たくさんいると思います。もちろん普段会えない方もいると思います。その人をね、思い浮かべながら、私は空にも今日は届けたいので、この曲を選曲しました。よかったら聴いてください。を立つ気がつけばいつでも君だけを見つめてた。僕のそばで君は違う恋に惹かれて、思わず僕は足をすくめてしまったね。ページをめくるといつもそこに君がいた。ノートの落書き、いつもそこに君がいた。アルバムを眺めては懐かしく思うんだ。賑やかなさざめきが耳にこだまする。ページをめくるといつもそこに君がいた。ノートの落書き、いつもそこに君がいた。次にやる曲は少々マニアックな曲なんですけども、ラレーヌっていうバンドをご存知の方手を挙げてください。少数ですがいますね。そのラレーヌのベースのエミルさんが、ラレーヌを一度脱退した後にやったリボンっていうバンドがあるんですけど、それの、一番の代表曲をやります。
まあ、知らなかったところを無理やり教え込んでっていう感じで、極東の恋人という曲をやりたいと思います。突き抜けた障害はすでに日付事実二人祝福は与えられるまま生き急ぐように愛し合いいつしか燃え盛る心でバラ色の日々を重ねても赤裸々に募り溢れる想い永遠なんか信じたいおどけた笑顔を私だけに見せていて私が愛した初めての人極東に咲き誇れ大山は華やぐ風にさらわれて憧れた街角は夢見て悲しさは涙は気まぐれなため強くなら私は殺して泣き叫ぶこの舌を襲われてた知りたがる毎日を脅そうと私が愛した初めての人極東に咲き誇れ大山は華やぐ風にさらわれて憧れた街角は夢見て会場の様子、人がすごくいっぱい、びっくりした。皆さんありがとうございます。足を止めていただいてありがとうございます。それからこの、ね、大きなイベントになった常禅寺ストリートジャズフェスティバル仙台ね、すごく大きなイベントになりましたね。皆さんのカンパ、それからグッズの収益などそちらの方でね、潤っていきますので
ぜひあの ご協力の方をいただけたら。すみません、ボランティアさんどんなものがいただけるんでしたっけ。そうです、あそこに100円以上募金していただけるとシャカシャカもらえますので、ぜひあのご協力いただけたら嬉しいです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さて何曲やりましたっけ。3曲。大丈夫ですか。なんかもう緊張しちゃって、もう本当に緊張してしまいまして、あのこんなにね人を集まっていただけると思わなくて、ちょっとドキドキしながら歌ってます。でも嬉しいですね、こうやってねいろんな方に歌を聴いていただけるっていうのは本当に幸せだなと思いますね、はい、ものすごい場所に配置されましたね。あびっくりしてるんです。本当です。あのミーティングで見た時にうんうんうんってこう二度見したぐらいの、あの初めての出演なのでちょっとドキドキしてます。あの今の心境どうですか。朝10時にあの駐車場戦争があると思って、うん、10時前に乗り込んで、まあそれで疲れましたね。ちょっと取れました。取れました。すぐ、うん、すんなり行きました。皆さんどうですか、駐車場探しました。大丈夫でした。あ、よかった。私すごい探したんです。探したんですけどうまく入れたんで、皆さんねそうやってね時間を費やしていただいてね来ていただいて本当にありがとうございます。では水分を取った後は次は何をやりましょうか。 何をやりましょうか。決まってんじゃないですか。決まってます。あの宇多田ヒカルさんのねビューティフルワールドという曲をやります。ご存知の方も多いと思います。これはあのエヴァでしたかね。エヴァンゲリオンですね、はいはい。シングルカットされるまで、あの確かダウンロードか何かで配信されたのでアルバムに入るまでだいぶ後になったと思うんですね。なので意外と、あ違う、これはシングルカットなってる、違う曲だ、間違った、これ分かんない、正解が分かんない。結構チャレンジ曲になるのでよかったら聴いてみてください。It's only love. It's only love. もしも願い一つだけ叶うなら君のそばで眠らせて、どんな場所でもいいよ。寝ても覚めても少年漫画夢見てばっか、自分が好きじゃないの、何が欲しいかわからなくて、ただ欲しがってぬるい涙が伝う、言いたいことなんかない、ただもう一度会いたい、言いたいこと言えない根性なしかもしれない、それがいいけどもしも願い一つだけ叶うなら、君のそばで眠らせて、どんな場所でもいいよ。どんなことでもやってみて、損をしたって
少し経験値上がる新聞なんかいらない肝心なことが載ってない。最近調子どうだい、元気にしてるなら別にいいけど、僕の世界へとまで会えぬなら君のそばで眠らせて、どんな場所でもけっと Beautiful World、 あなた進みてゆく日々の中で Beautiful World、 気分も表し方ないね、もしも願い一つだけ叶うなら、君のそばで眠らせて。どうですか、緊張解けましたか？うん、みんなの顔見てたら緊張解けた。よかった、あと電車の音聞いたら緊張取れた。皆さんありがとうございます。緊張解けましたか？あ、大丈夫です。あ、ですね、次の曲の説明して大丈夫でしたか？OK です。はい、次の曲は、コッコさんの樹海の糸という曲をやるんですけども、もうこれ十何年前の曲で、8センチシングルからマキシシングルに移行し出した頃の曲で、その頃何にもタイアップがついてなかったんですけど、去年ドラマの、なぜか急にドラマのタイアップがついて、好きな、女優さんが出ているので見ていたんですけど、その NHK のドラマ見てた人いますかね？あ、いますね。あれすごく良くて、あのドラマの内容と曲がマッチしててやりたいなと思ってたところ、やりましょう、やり始めましたという曲です。樹海の糸聴いてください。両者あると嬉しいな。雨は終わると思った、だけど誓いはあまりに強く、いつか張り詰めるばかり、糸が絡まりながらただれゆくように永遠を願うなら、一度だけ抱きしめてその手から離せばいい、私さえいなければその夢を「憎しみを織り合う」
しもがなせればいい。手拍子ありがとうございます。信じていれば恐れを知らず一人歩けるとした長い手足が手探りのまま森へ迷い込んだ時次にやる曲はですね、最初セットリストには入っていなかったんですけど、どう考えても時間が余るということで急遽の2回前の練習で組み込んだ曲なんですが、この間トリコローレ音楽祭という石巻の音楽祭に出てきたんですけども、その時にもやった曲なのですが、自分が大好きなガンダムダブルゼータの後期エンディング、オープニングの曲です。サイレントボイスです。聴いてください。仕切るペントハウスで空のオルゴール一人聞いてた。ガラスのロープを目隠しで渡る。みんな寂しいサーカスの子供さ、一人ぼっちの悲しみに死んだ砂が心で揺れてる。
と涙で手の日やにかくと胸が熱くて諦めるたびに諦めきれずにどこに触れる気の弱いピエロさ拍手ならない星空で玉乗りたちが両手を上げるよ街に降り積もる夜は Oh, Silent Night Silent Night 本当のことが言える気がするね Silent Voice 後ろ聞こえる？した誰かに会いたい Oh, Silent Night Silent Night ささやいてくれよそばにいるようで Silent Voice ありがとうございます。嬉しいですね。みんながこう笑顔を見せてくれたり、こう体をこうちょっとね水に乗せてくれたりしている姿を見るとすごく嬉しいです。ありがとうございます。今の曲を入れたおかげでだいぶいい感じの時間の過ごし方をしていますね。ちょうどよく最後の曲をできそうですね。次で最後の曲です。そして次で最後の曲です。無理やりよってます。一つちょっと言っていい？実はですね、私ラジオ石巻のパーソナリティをやっております、そうなんです。番組持っておりますので、パルティータの活動は一応夏は一応これが最後ですかの予定ですね。もうギリギリ秋なんですけど。ああそうですね、秋に移るとちょっと分かんないですけど、暑いんで夏でいいですよね。うん、なので、ラジオの番組を聞いていただければこの音源を流したいなと思っておりますので、ぜひ聞いていただければ嬉しいです。ラジオ石巻よろしくお願いいたします。さあこの曲なんですけど、みんないろんなことに悩んだりとかつまずいたりとか苦しい時って絶対あると思うんですけど、自分もそういうことがあって、でその時にすごく励まされた曲なので、そして大好きで大好きで大好きすぎてずっと歌えなかったビッグアーティストさんの曲なので、その人と比べないでください。比べないで、あくまで私の歌声で聴いてもらえれば嬉しいなと思います。グレイさんの曲で走れ未来。胸がざわめく朝は外窓を開けて真っ直ぐに見た空をじっと見つめ風に乗ってさあ飛び立とう。Good morning。
走れ未来、そう夢だけは、もう夢だけは失いたくない。勝ち負けのような彼、今日も戦ってる、叶えられる夢などきっと初めからないんだ。さあ立ち上がろう、いつか僕が強くなれたら、この歌を覚えて歌おう。そう夢だけは、そう夢だけだ、終わらせたくない。皆さんありがとうございます。ぜひ最後の曲なので手拍子お願いします。それは不可能だと冷めた目で見られても、そう僕は、僕だけは、僕だけを信じてゆこうと、あの空に誓ったのさ。この青空輝く瞳、曇らせたくない、走れ未来、そう夢だけは、もう夢だけは失いたくない。いつか僕が強くなれたら、この歌を覚えて歌おう。そう夢だけだ、もう夢だけだ、終わらせたくない、終わらせはしない。思い出になりました。そして、パルティータの演奏はこれで終了となります。本当にね、あの40分間という長い時間ありがとうございました。そして41番ステージ、この後はですね、アコースティック5人組なんだけど三色パンさんです。どうぞね、皆さんね、この後もイベントフィナーレまで楽しんでてください。本当にありがとうございました。ありがとうございました。パルティーナさんの演奏でした。ありがとうございました。皆さんもう一度大きな拍手をお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。とても力強い歌声で感動しました。ありがとうございました。